晨啊！原來我哋間房出邊有個露台㗎，對住個大海景啊！夏姐早晨。早晨。我中意買嗰啲嘅呢啲。係啊係啊，哎呀係啊，呢啲正啊！呢啲啊，我中意買呢啲。我都係啊。右邊咧，我哋咧就係搭呢個咧 cable car，搭 cable car 咧公司係冇包㗎，咁所以如果你自己要搭嘅話咧，單程係600英，係啦，70歲係喺度買飛，70歲以上或者小學生、中學生咧就300英，往復來回就800或者400，你可以揀買單程，但係你要自己行翻落嚟嘅。好，我要挑戰啲200級樓梯啊！我哋咧啲團友有啲就行，有啲就唔行㗎。我就要挑戰200級樓梯，出發，開始上樓梯啊！挑戰200級樓梯，係啊，加油！啲團友啊！我都唔知我上到幾多級啦已經。中午應該上咗唔知幾多級啊！而家唞一唞先。下晝開始啦。挑戰落山啊！我有啲驚，因為咧落山反而驚，上山冇咁驚。好，落山！我而家落山啦，好驚啊！好驚啊！好驚啊！
今日係第3日嘅行程，呢度係酒店嘅露台，但係出唔到去。我哋出發啦！搭小火車啊，今日去南山啊！你啲團友啊！狗喺中間嗰度，你睇唔睇到個狗？係俾啊俾啊！啊你上先，上先上先。唔該晒，唔該晒。得，你嚟入咗去先。咁啱嘅。坐小火車啊！我哋今日。鄺生去邊啊？鄺生去邊啊？翻鄉下。哦。你嚟去邊啊？阿虎。而家搭小火車啊！火車啦。你坐我邊？最後のコーナー、ちょっと水をかぶる場面もございます。保護2人のお子様、搬送を続けてくだっております。好靚啊！in Sagano since maybe 120 years ago. 黒い鳥は野生の川を潜るのがとても上手。この辺り愛を小魚を獲物としております。はい、潜りました。前方白い鉄橋は JR 嵯峨野線本部駅。鉄橋線部駅になっております。珍しい橋梁駅。こちら辺りのお客様の後ろ姿もご覧いただけます。その後ろ大きなお山が有名な田子山、924メーターございまして、京都で一番高い山です。頂上に広がる様田子神社まで。左側前方には扉が開きます。ご注意ください。トロッコ発上駅です。降りるお客様なければすぐの発車です。よろしいでしょうか。それでは発車、扉が閉まります。この正面の吊り橋を渡りまして右手に参りますと、清崎からもみじで有名な高尾神保寺のハイキングコース、左へ参りますと水尾伊豆の里から亀岡へ通じるハイキングコース、次の停車駅はトロッコ嵐山、終点ではございませんが散策に便利。近くには大越山荘、野宮神社、竹林天龍寺、楽寺社二尊院、有名な渡月橋は竹林を通って歩いて20分、終点トロッコ大阪駅は JR 嵯峨嵐山駅前。どちらの駅で降りていただいても同じ料金をお選びいただけますが、団体グループのお客様は同一行動です。Next, Honshu River View, change right side. 幸せは雲の上に
我哋上山啊，寶，你聽唔聽到啊？ Hello